どうもナメです。唐揚げくんに新しい味が出てたんで買ってきました。はい、こちらレッド10倍スーパー唐揚げくん、デンジャーって書いたんだよね。ほら、ここにね、激辛注意って書いたんですよ。非常に強い、辛みが強い商品です。お子様や苦手な方は十分ご注意くださいって書いてあるんですよ。わあ、すげえな。ほら、これも書いてあるんですね。レッド10倍よく見せようか。レッド10倍唐揚げのレッドと比較してカプサイシン含む有料約50倍にした激辛仕上げ。唐揚げの中には輪切り辛子を混ぜ込みました。辛口なあの人も認める辛さ。ここから開けると唐揚げ特製だらに。まあ見た目からし、まあ相当辛さを訴えてますね。まあ僕一応辛いのあんまりに得意ではないんですけども、それなりに食べれます。前にもね、蒙古タンメンとか初めて食べたんですけど、あれはめちゃくちゃ辛かったですけど、これ唐揚げくんぐらいだったらまだ食べれると思うんで、ちょっと挑戦してみようと思います。よし、いい、ここから開けるのか。よいしょ。あ、でも匂いは普通っぽいな。ちょっとね、見えるかな。ちょっと取り出してみようか。おい、多分少しちょっと赤いっぽいのかもしれない。中に唐辛子が入ってることなんで。では早速食べます。いただきます。あ、辛っ。あの、想像してたよりめちゃめちゃ辛い。これ何入ってんの。あー、辛い。これちょっと辛い人は苦手な人は無理じゃないですか。まあでも頑張って食べます。多分慣れるはず。ちょっと中見てみようか。これも辛っ。うわ、真っ赤かよ、これ。でもね、辛いけどうまい。うまいっす。しました。あ、辛っ。あの、正直そこまで辛くないと思ってたんですけど、想像以上に辛いです。辛いの苦手な方は無理して食べない方がいいかもしれないです。食べてみたい方はぜひ。本日も見ていただいてありがとうございました。